はい、こんにちは。日本改革と豊島区議会議員楠田亮でございます。売りなら丸なら様、ご支援ありがとうございました。何度もご支援いただき恐縮であります。ありがたく頂戴して政治活動を資金させていただきたいと思います。なんかいつの間にできたんだか全国フェミ議連っていうのができてまして、なんだそれって話なんですけど、またね、記者会見やって議員の半分を女性にすべきとか保在地さんみたいなんですけれども、まあ保守速報さんに載せたんですけども、そんなね、議員の当落なんて有権者が決めることで何、最初から例えば豊島区議会は36人の定員ですけど、18人男18人女って最初から枠決めちゃえってこと？そんなの民主主義の否定じゃないですか。あとね、男性差別もいいとこじゃないですか。実際問題として議員になろうっていう女性が少ない、立候補する女性が少ないんだから、そんな最初から枠決めると、まあ女性は有利になりますよね、その当選の。まあ男は、まあ豊島区で言うと2000票でも落っこっちゃって、女性は300票でも当選しちゃうなんてことが起こり得ますよね。これ男女差別もいいとこじゃないかええ思うんですけどね。あとね、こういう連中って議員を半分にしろとか会社の役員を半分にしろとかは言うんだけど、例えばゴミ処理業者であるとか土建業であるとか、あと自衛官消防官なんかを5割にしろ、ましてやですね、女が働くから専業主婦、男の専業主婦を5割にしろとは決して言いませんね、こういう人だって。まあフェミって名乗ってっからフェミなんでしょうけど、フェミって一体なんだか全然分かんなくなってきましたよ、私は。それとね、女性が何でもかんでも男の仕事をやるんだっていうことになったら、女性しんどくなりますよ、大変になりますよ。男の仕事全部やったあげく出産もやんなくちゃなんないでしょ、しんどいべこれ。だいたいね、女性に優しいって言うんだったらば、外に出て俺と同じぐらい稼いできてくれっていう旦那と、いいよ、うちにいて専業主婦やってて、その代わり俺の子供産んで、うちにいて好きなことやっててくれてていいよ、どっちが優しい旦那なんだっていう話ですよね。だから私フェミア大嫌いなんですよね。なんだかフェミは大嫌い。男の女性に対する優しさを履き違えている。あと左翼と一緒でフェミも甘えだよな、なんて最近は思っております。岸田総理、ウクライナ情勢について政府としては高い緊張感を持って注視しなければならない。 G7 で連携し状況の変化に応じて適切に対応するんですって。まあヘナヘナ腰抜けますね、何も答えてなくてね。政府は注視しなければならないって言ってますけど、なんだよ、自分じゃねえのか、自分が注視しなければならないじゃなくて政府が注視するんだよいうようなこと言ってますけど、万事ひとごと、クゲ総理本人に緊張感ゼロですね。何しに総理になったんだかね。とある方がですね、総理になりたかったんだけど総理をやりたかったわけではないって岸田総理を評価してました。まあそのものですよね。総理になってなんかやりたいっていうのはなかったんだよ。総理になってこれがやりたい、あれもやりたいはなかったんだよ。とりあえず総理になって満足ですか、
一満足みたいな感じでね、早く高市さんに変われっつうの、あのクソボケがって感じです。共同通信記事、日本政府現在の鎖国期限の延長はせず、3月から感染状況を見ながら外国人入国規制を段階的に緩和すると発表しておりました。国際的に見ても厳しい内容の水際対策には経済界などから不満の声が大きかったなんて書いてありますけど、まあ要するにですね、低賃金労働者が欲しい経済界に突き上げられて、じゃあ3月から段階的に緩和しますっていうことになったらしいんですけどね。毎年毎年ですね、数千人単位の失踪者を発生させてる外国人実習制度ですよ。消えた外国人はですね、地下に潜って連携し犯罪組織を形成しますよね。しょっちゅうしょっちゅう捕まってますよね。埼玉だの群馬だの栃木なので、なんか家畜を盗んだであるとか、農作物大量に盗んだであるとかね、これが社会不安でなくて何なんでしょうかね。本当に外国人実習制度今すぐ廃止しろって、あと外国人労働者の輸入これもやめろって、経済界もですね、数十年後奴隷労働させられたって訴えられること予想できねえのかな。孫が苦しみますよ、数十年後ね。あんたらはいいにしても孫がそのせいで苦しみますよ。増税にですね邁進する財務省と、電気料を上げたい、上げっぱなしのままでおきたい反原発業界同様ですね、自分のことだけ、自分のことだけ考えて孫が苦しむことは全く考えてない愚劣ロドン傲慢な連中だと思います。お前らと違って帝国は永遠なんだぞ、お前らはすぐ消えっけど数十年でね。アメリカ政府、北朝鮮の核に備え日本に核の傘を提供する方針を発表。2月12日ですから昨日ですね。今までもあっただろうって。日本は核の傘の下で経済に邁進できて今の繁栄を得たとかよく書かれてましたけどね、ネットの話です。まあそう言っとかないと自分たちで作っちゃうからね、さっさと日本に核ミサイルくれよ。すでに空母や原潜で普通に持ち込まれてるけど、モンジュとジョーヨーの中に超兵器級のプルトリウムがざっと 98kg 存在している。とりあえず非核三原則は廃止すべき。世界秩序のためには日本の核武装が必須。まあ世界秩序のためにはですね、ロシアと中国なんていうですね、ろくでもねえとこから核を取り上げるべきなんですけどね。で日本、まあ G7 の国は持たしてもいいかと思うんですけどね、カナダ、スペイン、イタリアあたりですか。ドイツも、ドイツはダメだな。ドイツってなんか世論とか極端から極端に触れる傾向がありまして、なんかね原発は良くないからなんつって、せっかく持ってたら国内の原発全部なくしちゃって、でフランスから電力輸入してるっていう、でそのフランスは原発でせっせと発電してるっつうね。フランスが原発で発電したのを輸入して使って、うちの国には原発がないっつってえばってるみたいな、ちょっと極端なとこありまして、ドイツには核持たせらんねえな。まあ日本は持つべきですよ。日本改革とつが私の核武装に関する考えなんですけど、まあ結論から言っちゃうと、もちろん持つべき。核武装すべき。帝国の都市が核攻撃された時にアメリカは報復核攻撃してくれるのかっていうと多分しないんですよね。日本に核攻撃しそうなとこ一番は、まあ、北朝鮮ですか。
日本海を狙って撃ったのに狙いが外れて福岡に落ちちゃったとか仙台に落ちちゃったとかありえますかね。まあ多分しないんですよ。次中国ですか、帝国が核攻撃されるとすればどこが狙われるかっていうところなんですけど、まああの北朝鮮みたいなおんぼろじゃなくてちゃんと狙えるとこだったらね、米軍基地と自衛隊基地が最優先で狙われるはずなんですよ。だって反撃されたくないもんね。米軍基地が核攻撃された場合、米国は核報復するはずですよね。現在ですね、あの米軍が一番多く装備している核弾頭は W88 というですね核弾頭です。推定核出力は470キロトン、まあ 0.5 メガトンってとこですか。広島型の30倍の威力、直径55センチ、高さ175センチのコンパクトサイズで、重さは360キロ以下で、ありふれたですね、あのトマホークにも詰めると、トマホークってこういうんですね。なのであの原潜や空母にはミサイル艦は優に及ばずですね、航空機や、まあ、あのトマホーク積んでる航空機いっぱいありますね、F-35 も積めんですよね、小型の駆逐艦からも発射可能で、アメリカ軍のちっちゃい軍艦でも持ってると、核ミサイル持ってると考えた方がいいです。これらが攻撃された場合ですね、オートで報復機能が働くはずなんだよな。まああのこれらすべて物証なしの演繹による推測なんで、まあ不確実ですけどね。日本の米軍基地以外が攻撃された場合は、多分米国は中国に核報復してくれません。なぜなら今後も商売したいから。完全に縁切れてないもんね。トランプが 25% 関税かけてちょっと突き放しにかかっちゃったけど、それっきりになっちゃいましたもんね。まあ以上のことからですね、やはり帝国は核保有すべきですよ。あの不確実な推測に命に関わる安保を頼りきりにできない。米軍が被害を受けたら米国は核報復してくれるはずなんていう不確かなことに帝国の命をかけらんないっていうのかな。まあ古今東西ですね、兵は国の大事って言いますから、まあ潜在的敵国の中国、韓国、ロシア、北朝鮮はこれを恐れてですね、これをっていうと、あの日本の核武装を恐れて国内で工作しまくりですね、特殊野党もメディアも反原発運動もそれですよね。原発なんつうとすかさず反対ってメディアは書くし、特殊野党特に共産党なんかは発狂するし、まあ、原発技術世界一で長距離ミサイルも成功させてて、まあ、H2 今は H3 ですか、長距離ミサイル、あれあの弾道ミサイルですから、大陸間弾道ミサイル、ウランもプルトニウムも始末に困るほど持ってる帝国は、まああの世界からどう見られてるかっていうと、潜在的核保有国あるいは核保有国そのものとみなされてますよ。でね、あの帝国がすでに核兵器持ってるって周りに思わせることができたら、子孫にとって頂上であります。それが、あの、得になる。国益になる。持ってるって思わせることができたならば、通過ですね、そういう工作、白っつーの世論工作。外国に、のメディア、買収して、中国のメディアなの、大学教授らの、買収して、日本はもうあの核兵器持ってる、言わせろってね。実際ね、あの核兵器を開発するより、製造するより、まああの、はるかに安上がりですよ。そういうね、あの工作の方がね、並行してやれって。
開発と製造、あるいはアメリカに手っ取り早く売ってもらう。で、売ってもらうためにアメリカの議員を買収する、マネーとハニーでっていうことをやれよ、やれよな。生ぬるいこと言ってねえで、他の国は全部やってんだから。そういうこと、日本だけ言いこぶって、私たちはそういう汚いことはやりませんって言ってんじゃねえって、あの子孫のために手を汚せっていう話ですね。誰よりも何よりも帝国の発展と核武装を恐れる朝日新聞の社説です。欧州は原発回帰だが日本の選択肢ではない。これは昨日のフランス政府、原発増やすよ、脱炭素のために、お環境ん温暖化対策のために原発増やすよって言ったのかな、マクロンが直接的にね。それを気にして日本はダメで、まあ工作にかかってんですけどね。まあ言うとこによると、なんで日本はダメなのかっていうと、朝日新聞は地震津波が多いから、チェルノブイリが福市が言うてますけど、ネットの反応です。韓国中国に言えよ、朝日が言うなら日本の選択肢だわ。もう書いてる朝日自体がわけわかんないんだろうな。この社説の文章はね、原稿用紙2枚ぐらいの長さでしたけど、まあ尻滅裂でしたよ。欧州が原発だらけになれば石油安くなっていいな、朝日のダブスター大嫌い。私は朝日のダブスター以外にも朝日そのものが大嫌いですけどね。いつもの欧米側はどうした、まずエコでない新聞紙からなくそう。これ私も賛成です。朝日の居場所は日本にはない徹底的に嫌われてて笑いますね。まずね、朝日の社説ってとこで皆さん疑ってかかりますからね。批判すること日のごとしですよ。みんな知ってる朝日のギャグが正解。それに日本製の原発は地震と津波に強いってこと、もう証明済みです。東日本大震災でね、事故を起こしたのはアメリカゼネラルエレクトリック製の42年経ってるポンコツでしたから。女川原発なんかですね、避難場所に指定されたぐらいびくともしなかったですよ。チェルノブイリみたいなソ連のやっつけ仕事と日本製の原発を一緒にすんなって話ですね。いつもね、欧米を見習えとか言ってて、突然見習うなーって、ダブスターそのものですね。すごい脳みそしてんだが、多重人格なんだが、まあ朝日としてはですね、原発でですね、日本が経済発展しちゃうと嫌だもんね。革命が必要でしょとか言えなくなるし、母国のためにも嫌だもんね。国税の反日に日夜励む韓国メディアですが、たまーに正気に戻って現実を直視し、うつ記事書くのも定期的であります。これもね、韓国メディア全体がなんかの病、心病んでんなーって思うとこなんですけどね。朝鮮日報、日本からの素材や部品がなければサムスンも LG も生産がストップしてしまうなんて、現実を直視したみたいなんですよね。ネットなのです、今頃気がついたのかよと一線すれば、連日連夜国産化成功、なんだったのあれ。韓国への輸出止めて滅ぼした後にゆっくり日本で作ればいいのに。そうなんだよね、韓国が安売りすると日本が被害被るんですよ。東芝でしたっけ、テレビ事業から手引いちゃったりしたもんね。 LP だ、半導体の LP だも潰れちゃったしね。妄想だけでは支えきれなくなってきたのか、今年に入ってからこういう記事が増えてきたなぁ。うつ記事ですか、定期的な古事記のすりよりグダグダ言ってないでノージャパンを徹底しろ。
靴沢制裁案なんですけど、韓国が何かやるたびに、あるいは韓国の裁判所が変な判決出すたびに、輸出入関税をちょっとずつ上げるべき、プラス竹島占有料を徴収すべき、100兆円ぐらい、1年間で2兆円って計算して、まあ50年以上占拠されちゃってますからね。100兆円よこせ、嫌ならお付き合いやめっから、もちろん輸出もな、っていうことで制裁すればいいんだがなぁと常々思っておりましたが、まあ、この分だとですね、輸入こっちが売る分の関税上げる、あ、こっちが買う分の関税上げて韓国から買わなくするだけでもなんか良さげですね。だってあの韓国からしか買えないものなんかねえもん、全くねえもん、皆無だもん。どんなに嫌でもですね、自分ら冷やがっから日本から買うことは止められないみたいですよね。だからあのこっちは売りつけるだけ売りつけて買わねえのよ、関税上げて値段高くして、反日が国税のくせにですね、日本から買わないと何もできねえって中途半端なんですよね、甘えてんのかって話。復活水素のあの輸出の優遇やめた時にも朝日や NHK と一緒になってですね、不当な輸出規制なんて大騒ぎしてましたよね。韓国政府も韓国メディアも、普通の国扱いしただけでこの騒ぎ、甘えてんのか、甘えてんだな。帝国はですね、まあサウジからの原油で3分の1輸入してんですよ。年間のあの必要量、輸入量の3分の1ぐらいがサウジから来てんで、サウジが売らないってなったらまあ混乱すると思うんですけど、韓国はそれ以上でしょうね。帝国が今後お前らには何も売らねえからって言ったら大混乱するんでしょうね。命綱握ってると言っても過言ではない。そのね、命綱握ってる相手に対してレーダー照射してみたり、ロックオンしてみたり、嘘つきまくって混乱させてみたり、あとはあの戦中のですね、自分から募集に応じて働いて給料もらってたやつを奴隷労働とか裁判所が認定してみたり、甘えてんのかって話。まあ、 あの朝鮮日報はですね、うつうつしてこんな記事書いちゃったんでしょうけど、憎き敵である帝国に依存して恥ずかしくねえのか、まあ恥ずかしくないんですよね。帝国としてはですね、1日63億円の体感売上をなんとか減らすべきなんですよ。あっちがですね、日本から物買わないとダメだと言ってるのと同様ですね、日本もですね、あの63億円1日に買ってもらっちゃってっから、それで生活してる日本人も何万人かはいると思うんですよね。会社もいっぱいあるだろうしね。これ減らさないとね、来たるべき日に大混乱が起きると思うんですよ。例えばですけど、中国があの台湾に侵攻して、で韓国がいよいよアメリカ同盟国を裏切って中国側についたなんて時にね、大混乱すると思うんですよ。今のうちちょっとずつ減らしておかないと。韓国が買ってくれることで存続している企業とかがバタバタ潰れちゃって、それにあの思いっきり制裁できねえしね。韓国政府や韓国メディアがどんな気に入らねえことをやってもですね、制裁しづらい。韓国に買ってもらってる企業がまあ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 って納めにかかるから、日韓議連なんてそういう人らに買われている議員連中じゃないですか。韓国のレッドチーム入りはほぼ確定してるんだから、その日は近いと思いますよ。来たるべき日、韓国が完全に先進国 G7 の敵になる日、
まあ早い話が中国の犬になる日、その日は近いんで減らしといた方がいいと思うんですけどね。まああの韓国に売って物を売って儲かってる企業は、まあその日がは必ず来ますから大混乱覚悟しといてくださいっていう感じですかね。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。デトックスジャパン。